ちゃんです。今日はね、ちび連れて実家の近くにある佐賀県玄海町の花火大会ということで、今ちょっと車で向かっています。で、なんか花火大会の前にもなんかいろいろイベントがあるらしくて、今日はね楽しみたいと思います。それでは行ってきます。着きました。そんなにね暑くなくて、ちょっとね涼しかったので良かったなぁと思います。で、今は5時過ぎぐらいかな。花火はね8時から上がるらしいんですけど、まあその前に出店楽しんだり、あとなんか5時から旗洋服さんとかが来るので、なんかまあそういうイベントとかで結構人は多いです。早速チビの買ったお面。あ、いいやん、いいやん、かっこいい。お、人がめっちゃ多いです。で、出店抜けたら、ここは地元の人たちが出してるお店で、こっちの方がね安くていろいろあるんですけど、これで目玉が割ってるんですよ。すいません。弟と彼女と合流しました。買った焼きそば食べてもらってます。え、あ、もうやっぱずっといたらさ、汗が、熱い熱い熱い。で、ちょっと車で来てるのでね、ビールはちょっとお預けで、喉乾いたのでなんかね飲み物買っていきまーす。今がね何時、7時前か、7時前ぐらい。もうすぐ花火が上がります。今音楽フェスで楽しんでる感じで、みーちゃんはノンアル飲んでないよ。あとね、今7時半なんで、もうすぐ花火上がるかなって言って待機してます。場所取ってから。皆さん、今は旗洋服を見てますって言うじゃない。でも拙者さっき休憩中にこの辺をうろちょろうろちょろ私服で歩いたら誰も気づきませんでしたから、残念。えー、えー